Welcome to UGC EPG Pathshala. I am Unita Sachidanand from Department of East Asian Studies. Paper 3 100 Poets, 1 Verse. Module 28. Poem 79 to 81. Presenting human emotions, admiration of nature, pain in love. UGC EPG Pathshala Yokoso. Deri Daigaku Higashi Asia Kenkyu Kano Unita Sachidanand to Moshimasu. Paper 100 issue. Module 28. Uta 79から81まで。人間の感情を表す。自然への感謝。愛の苦しみ。これから79の歌を読みます。秋風にたなびく雲の絶え間より漏れいずる月の影のさやけさ。この歌を仮名遣いで書いてみると、秋風にたなびく雲の絶え間より漏れいずる月の影のさやけさとなりますが、古い仮名遣いで書くことと現代仮名遣いで読むと同じです。もう一度読みます。秋風にたなびく雲の絶え間より漏れいずる月の影のさやけさ。この歌のポイントを見ましょう。秋の夜、月光が雲の切れ間から出てきます。その一瞬はとても爽やかで美しいです。この歌は秋の夜の風景を描く歌です。この歌を書いた作者、左京の大部昭助は1090年から1155年まで生きていて、平安時代後期の苦行と歌人でした。この歌人の本名は藤原の昭助です。藤原昭末の三男3番目の息子で、官位職は小三味左京大部までいたり、歌人として多くの歌合わせなどに参加しまして、和歌も多く残されています。歌集には昭助集があります。直線集、詩歌集の選者でもありました。歌の意味、秋風によってたなびいている雲の切れ目から漏れてくる月の光のなんと澄み切って美しいことか。語彙解説。秋風にたなびく雲。
秋に吹く風で横に長々と伸びていく雲の様子です。絶え間より、途切れた隙間より、漏れいずる、漏れて見えてくるの意味です。月の影のさやけさ、澄み渡ってくっくりした月の様子です。Repeat、鑑賞。この歌は、崇徳院に捧げられた薬種、旧案薬種で読まれた歌であり、秋の夜空の澄み切った風景を鑑賞した内容であります。秋の季節になると、澄んだ夜の空に風に吹かれて雲が流れていくように見えてきます。そして、たなびく雲の切れ目から澄み切った月の光が漏れ出してきます。まさに、その一瞬を捉えた秋の夜空の美しい風景を詠んだ歌であります。さやけさは体言止めとして使われているのも面白いです。体言止めという表現を理解して、この歌を楽しんでください。この歌に出る大事な語彙をもう一度読んでみましょう。秋風にたなびく雲、絶え間より漏れいずる月の影のさやけさ。この語彙をよく見て理解して歌を楽しんでください。これから80の歌を読みます。長からむ心も知らず黒髪の乱れて、今朝は物をこそ思え。この歌を旧仮名遣いで書くと、長からむ心も知らず黒髪の乱れて、今朝は物をこそ思えとなります。思え、ここに思えのえはへと書きますが、読むときにはえです。気をつけてください。もう一度読みます。長からむ心も知らず黒髪の乱れて、今朝は物をこそ思え。この歌の大事なポイントは何でしょう。黒髪の乱れが二重の文脈を示しているので、男女関係の辛さをよく語っている歌なのだとわかりますが、男の心を信じることはできません。いくら約束してもきっとあなたが来ないような不安を女が感じているようです。髪が乱れて私の心も乱れているという女が言うのであります。この歌の作者の大見門院の堀川の生まれた年とかいつまで生きていたかさっぱりわかりません。平安時代後期の上流歌人で、女房36河川、
中高ロッカー船の一人として有名です。父は源の明中でした。それでは歌の意味も見ましょう。昨日、昨日ですね。昨日の夜、約束をして、末永く心に変わりはないとあなたはおっしゃっていたが、お心も計りがたくを愛して別れた今朝は、この黒髪のように私の心が乱れていて、いろいろ物思いにふけてしまうのであります。語彙を見ましょう。長からむ心。長く変わらない心。黒髪の乱れて。黒髪はね乱れての意味でありますが、ここでは心が乱れている意味です。寝て乱れて意味ですね。黒髪はでも、ここには心が乱れています。という意味です。今朝、絹絹、男女が共寝をした翌朝のことです。絹絹と言ったら、男女が共寝をした翌朝ですね。鑑賞。この歌は、崇徳天皇の主催した旧案百首で読まれた歌です。作者は、この一首を男が届けてきた絹絹の歌、別れの悲しみを歌った歌に対して読んだ変化であります。変化は返した歌ですね。すなわち、昨夜、夕べ一晩、一緒に過ごし、翌朝帰って行ってから、いつまでも永遠にあなたのことが好きですよ、と言われたものの、その言葉を言ったのは本当の気持ちからだったのか、多少疑問であります。あなたと別れた今は、お心を測りかねて、私のね乱れた黒髪のごとく、自身の心が乱れているばかりであります。そして黒髪の乱れに象徴される恋の物思いを情緒的に読んだ歌であろうと思います。もう一度この歌の大事な語彙を読みましょう。長からむ心。今朝、絹絹、翌朝ですね。絹絹、また男女が一緒に寝た夜の朝ですね。黒髪の乱れている状態ですから、こういう語彙をちゃんと理解して歌を読んでください。これから81の歌を読みます。ホトトギス泣きつる方を眺むればただありあけの月ぞのこれる。この歌を旧仮名遣いで書くと、ホトトギス泣きつる方を眺むればただありあけの月ぞ残れるとなります。全く
書くときも読むときも同じです。もう一度読みます。ホトトギス泣きつる方を眺むればただ有明の月ぞ残れる。ホトトギスという鳥は季節の推移を知らせる鳥で、平安王朝の人々はこの鳥を愛し、鳥の唱音、発音を聞くことも楽しみにしていました。作者の豪徳大寺の左大臣は1139年から1190年まで生きていて、平安末期の苦行家人で、徳大寺金吉の長男でした。本名は藤原の実忠で、平氏が栄えた時代に大臣という重要な位置を示していました。百年一首の選者の一人であり、有名な歌人藤原の定家のいとこでありました。しか勸言に優れていましたが、特に和歌の才能が抜群で、多くの歌合わせなどで活躍しました。文化人としても有名であります。歌の意味を見ましょう。ホトトギスが鳴いた方向へ眺めてみると、そこにはホトトギスの姿が全然ありません。一節もないです。ただ、夜明け方の月が残っているばかりです。語彙と解説も見ましょう。ホトトギス、初夏を象徴する鳥で、夏の訪れを知らせる鳥として知られています。泣きつる方、今泣いている方向、眺むれば、見てみればの意味になります。有明の月ぞ残れる。夜が明ける頃には、まだ空に残って輝いている月のことです。鑑賞に入りましょう。ホトトギスは、平安期の貴族にとって夏の到来を知らせる鳥として重視されていますが、和歌の世界で最も魅力的な象徴の一つであります。特にその唱音を聞くのは天下なこととされていました。朝早く鳴く鳥として知られるホトトギスの声を聞くために、平安の貴族たちは夜明かしまでもして待っていたと言われています。このような背景の中で、ホトトギスの鳴き声を鑑賞したのがこの歌であります。が鳴いたのを聞いて振り返ってみたら、そこにはホトトギスの姿はどこにもない。その代わりに明け方のまだ輝いている月の姿だけが残っています。この歌に出ている語彙をもう一度見ましょう。ホトトギス、有明の月、泣きつる方、泣きつる方、または泣きつる方ですね。
このモデュールの鑑賞とか意味を分かるために、説明するためにいろんな本を見ましたが、最後に参考文献も出ていますから、それも見てください。